こんばんは。中の感じです。夕ご飯です。イオンで買ってきました。もちろん、1000円ぐらいのもありました。それは、お魚屋さんのっていうコーナーです。1000円と500円が同じ味のわけはありません。ということで、2026年、5月6日はね、隣見に来た。また別の人。隣見に来た女性はね、決めちゃってもう住んでる。俺の真上。で、熟女、品のいい感じの。ただね、歩き方がね、女性特有のね、かかとで歩く、ゴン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 って歩く。でね、隣に見に来た人はね、また見に来たんだって。ポリナ。かっこいい人。物腰が低くって、180センチ85キロぐらい。なんか一回見に来てもう一度ね、見に来たんだって。で、しばらくいたら30分ぐらい。多分決まんなかったんだと思う。お風呂場だよね、やっぱり。お風呂場だと思う。で、その方の、ガールフレンドなのか、奥さんなのかちょっとわかんないけど、そちらの方はね、やがましかった。やがましかった。でもだからなんていうのかね、サークルの友達かなんかなのか、奥さんなのか、そこはわかんないけど、ここは、二人入居不可だからさ、まあね、この値段で、この条件なら、で聞かれたよ。ここはいいですかって言うからさ、いいよっつったの。日本語だよ、日本語。多分ね、あの人は、二度見に来たんだけど、結局はね、やめると思う。30分いたもん。だけどな、即決できない理由がなんだかわかる。お風呂場がちっちゃいんだよ。天井も低いんだよ。京都は高さ制限があんじゃん。で、そういうことでいただきますと、2026年、だから昨日も見に来て、昨日見に来た方も、女性も、俺の右隣見て、で、俺の真上見て、もうその日に暮らしちゃったもんね。ちっちゃなリュック背負ってきてね。だからこれから荷物入れるんじゃないの？よくわかんない。あるいは、どっかのいいところの奥ちゃまでね、まあ、ね、年に何回か遊びに来るためだけの、みたいなのかもしんないけどね。でね、俺の真上のもう一つ隣もね、女性。やっぱり、65歳ぐらいかな。で、真上に入った方も68、5ぐらいか、68ぐらいかな。2026年、5月7日、木曜日、午後5時18分かね、これから。19分かね、この辺がよくわからない。多分19分だろうね。なかなか感じでした。いただきそまと。まあこんな感じでね。1000円と500円が同じわけないっすよ。同じわけないです。でも一回食べてみないとわかんないからね、これイオン。で、奥のコーナーには、なんかこういうのがもっと立派なのかね。何がどう違うか知んないけど、倍だったね。厚みが違うのかね、なんだかね。今朝、朝食は、シュプペ 200cc で50円。で、10時のおやつは、このヨーグルトとバナナで100円。で、夕ご飯と。違う。
お昼はご飯と、豆腐と納豆と、あもみのりとすりごま、だからんでどんぐらい食べたのかな。ご飯が150円ぐらい食べたのかね。でその他で50円ぐらいかね。200円と50円100円200円400円じゃん。1000円超えてますよお客さん。ふざけてんのかこの野郎。だけすまん。卵すんげえうまい。すんげえうまい。フレスコよりこっちのが俺の口に合うな。で酢飯がちょっと甘い感じがあってね、お子ちゃまな私にはぴったり。これおいしい。これがだから、割引シールが貼られたら最高だねこれね。イオンがね一番遠いんだここから、次に遠いのが、MG5、一番近いのがフレスコ、これ美味しいです。すごくお値段以上ってやつですよね。美味しい。すごく上品な味でとっても美味しいです。今もう車社会じゃなくなったから、コンビニはこれから大変だよね。こういうものがね、いくらだっけ、600円弱だっけ、500円ぐらいだっけ。うまいよこれ。ごちそうさま。すんげえうまい。だからこれ夕暮れ時っちゅうの、2割引きとか3割引き貼ってくれる時間に行って買うのが一番体にいい感じがする。なんかそんな感じがする。やっぱさ、何種類かの違うものを食べれるじゃん。ご飯におのり、ご飯に納豆、ご飯にお塩、それでも生きられるけどさ、やっぱ病気になっちゃうからね。でそういうことで2026年5月、うまいよこれ。すごくこれ毎日1回食べたいね。美味しい。すごく2026年5月7日、木曜日、明日、ここはね火曜と金曜が生ゴミ、木曜日午後5時31分なかな感じでした。でね、手の腫れがねこんぐらいになっちゃった。ボッコボコだったのがね、やっぱりね、もしかするとね水かもしれない。俺が三島で住んでた集合住宅はいわゆる昭和40年頃に流行ったマンションの上にこういうでっかい給水塔っていうの、タンクがあるじゃん。あれの水が俺には合わなかったのかもしれないね。飲んですごく美味しかったんだけど、もしかしたら水なのかなってちょっと思う。でそういうことで皆さんにおかれました良いお年を。今ね4月1日の衣食住っていうね、生きていく上に衣食住っていうの、これなかなかね
自分でもよくできてるなと思う。それから3月何日かの、昨日だか一昨日あげたあれもね、なかなかいいなって感じ。自分でいいなと思う。この辺もありますよ。この辺もあります。また明日。